でコーチ、早くも絶大な影響力を発揮する。ボランチに関しては、これまで専門的なコーチがいなかった。それを踏まえ、長谷部本人も可能な限り、遠藤や森田の近くにいようとしているのではないか。実際、9月シリーズに入ってから、長谷部コーチと森田が1対1で話し込む姿が頻繁に見られる。3日の埼玉でのトレーニング開始前も15分以上、真剣な表情でディスカッションしていた。別にそんな大した話はしていないです。ただ、僕ら選手にとってはプラスだと思うし、得られるものは大きい。とにかく説得力がありますよね。ボール回しに参加してもほんまうまいし、バリバリ現役だなって思うのでと森田は7日の練習を、議論した内容をぼやかしつつも、代表レジェンドを絶賛していた。日本人選手のボランチの選手で最高峰は遠藤と森田。その二人にアドバイスできる人間が日本にはいなかったわけだ。長く欧州でチームバランスを取る采配をゲームの中から指示出してきた長谷部なら、チームバランスの取り方のアドバイスができるというわけね。長谷部入閣させて大正解だね。欧州視点からも、プレイヤー視点からも全てにおいて森保さんに足りないものをカバーできる。監督にもプライドがあって、コーチ入閣を提案しない人もいると思う。そういった意味では森保さんの強みが出た結果でもあると思う。最近森保監督のマネジメント能力が正規の大司令官級になってきたような気がしてならない。森保さんはこれまで日本にいなかった器で勝負する指揮官ですね。小さなプライドにこだわらず、大きな器に必要なものを外から取り入れる家康型の名称だと思います。元川記者の記事は毎回良い内容ですよね。長谷部コーチが良い仕事してくれていて、今後もさらに良くなっていくことがわかるいい記事でした。頑張れ日本。以上で日本代表監督を